ちゃん TV のたっちゃんです。お久しぶりです。まあね、いきなりなんですけれども、皆さん旅行とか行くときに、爪切りが欲しいっていうことないですか？実はですね、僕結構ありまして、で、そういった時に忘れがちになりますよね。なんでそういう時にいいアイテムを見つけました。こちらです。これカーショーって読むのかな、すごいコンパクトな、爪切りです。ちょっとねこれね、開封していきたいなっていうふうに思うので、ちょっと見てください。カーショー、このカーショーって結構ねナイフとかあるんですけど、それとは別にね、この反対側なんかね、コンパクトなこういったね、爪切りとか、爪切りが多いのかな、あとハサミとかネイルクリッパーとかね、いろいろなんかコンパクトなの作ってるところみたいです。ということでね、これの説明書問題、ね、お、ということでこんなやつです。わかるかな。まあね、すげえコンパクト、薄さもねすっごい薄くて、まあ最初にこれ使い方として、ここのポッチをスライドさせるのね、ポッとテストパチャンとトランスフォームするんですよ。でこれだけだと全然噛めないんだけど、こうなってて、ここの隙間の部分を前にスライドさせます。スッと、そう、これがちょっと前にスッとこう来て、カチャってすると本格的にこれで爪が切れるようになると。でこれね、すごいいいところが、この刃先が小さいんで、あのね、爪がね飛び散らないんですよ。これがすごい良くて、なんでね、いつもの安い爪切りとかだとパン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 、まあここの安いっていうか普通の爪切りとかだとこれがパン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 飛んでっちゃうんですけど、これはねちゃんとそういった設計にもなってて、かつコンパクトですごい便利です。これをね、どうしてもね紹介したくて、今回ちょっと一本動画上げてみたんですけど、ただね値段が4000円ぐらいするんですよ。 Amazon で自分買ったんですけど、このカーショーの、なんでちょっと値段がね気になるところではあるんですけど、ただこういったのって例えばキーケースとかね、そういったものにしまっておけるんで、本当に爪切り旅行先とかでね、すげえ便利に使えるかなっていうふうに思います。あともう一つが、ここにちゃんと爪を切った後、爪を切った後にヤスリもあるんで、こういう感じでね、まあ、気持ち程度なんだけど、これでシュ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 ッとすることができます。よくない？ダメかな。まあね、これをね一つこう持っておくと、もしもの時にね、爪切りがないとかっていうことにならないと思うので、ちょっとね皆さんにぜひ勧めたい一品でしたっていうね動画です。かっこよくない？これすげえトランス